久しぶりにクワモノ釣りに行こうと思ってます。初めてですが、今回はぬかパン粉を作って明日はやってみよう。今から作ります。オキアミを、よく溶かして塩パン粉にしませておきました。パン粉がだいたい混ざったところにぬかいきます。様子を見ながら入れていきます。明日はちょっと風が9メートルぐらい吹くということで、ちょっと固めにやっていきたいと思います。今からちょっと踏みます。オキアミが6キロ、ぬか3キロ、パン粉 1.5 キロ、水4リットル。これで混ぜていきます。
今日はほなこっちにおりわし向こうに本日の仕掛けは、ヒール3000番内と 1.5 号竿 1.2 号内が、B 少し大きめの B で最初は行ってみます。針が、5号。今日の仕掛けはこれでします。針数は 1.5 号です。巻きは昨日一生懸命作ったぬかパン粉を使ってみたいと思います。とりあえず1投目なかなかいい感じでぬかパン粉を折りました。では早いね。よう引っきょんな。こっち引きょんじゃん。走っておらへんの。え？焼いとくんちゃんたん焼いとくん。いかんよ。こんな深いの。でお土産できたらいきなり効率がなんていいんだ。
ばいわ。寝ばいよ。よっしゃー、来ました。ああ、まあまあのぐらい来ました。40あるかな、どうかな。
切れとるわ。